それでは計算基礎学1の第15回目の授業を始めたいと思います。前回のまとめです。前回第14回では、その高速乗算法ということで、その唐津波の乗算アルゴリズムというのを取り上げました。でそこでは、整数の乗算アルゴリズムと、それから一変数多項式の乗算アルゴリズムについて紹介しました。で今回の内容なんですけれども、その高速乗算法の、もう一つの方法で、高速フーリエ変換、FFT に基づく方法を紹介したいと思います。でこの理論にあたっては、まず、その離散フーリエ変換と呼ばれる理論を紹介します。これ DFT と呼ばれるんですけれども、それで、あと、それに引き続いて高速フーリエ変換を紹介しまして、でこの FFT を用いた一変数多項式の高速乗算法について紹介したいと思います。で今回の話はですね、まずテキストですと、セクション 6.1 ということで、すみません、紙では配られなかったんですけども、PDF がある人は見ていただきたいんですが、85ページからのですね、多項式の評価と補完というところから、必要な人は一緒に参照してください。でまず、ここではその多項式の表現について、一応確認をしておきたいと思います。で多項式の表現というのは、その与えられた多項式を どのような形で表現するかということで、まあ、そんな表現って、その fx イコール a の n 乗 xn 乗プラス点点点プラス a0 ってそういう表現に決まってるやろっていう思う人もいるかもしれませんが、それはいろいろな表現の一つであります。それは係数を使って表現するってやつですね。で、まあ、多項式の、その、まあ、単項 x の i 乗に関する係数の和で、係数か i 乗の、まあ、項の和で多項式を表して、その係数で表現するというのが一つあります。で、それともう一つは、関数値の表現というものがありまして、これは、まあ、ある点ですね、x0 に対して fx0 の値。で同じようにして fn に対して xn における f の値というふうに、その x の値とそこにおける f の値という組で表現するというのも、これ、多項式の表現として知られております。でこの場合は、その n プラス1個の点でですね、その多項式の関数値で表現するということなんですけれども、まず、どちらの表現も、その ng 以下の多項式を1に表すということに注意しておいてください。でその係数表現からその関数値表現にこう表現を変える行ったり来たりするというのに行われる計算が評価と補完と呼ばれる計算です。で係数表現が与えられた時にそこからその関数値表現を得るのが評価と呼ばれる計算で逆に関数値表現が得られた時にそこから係数表現を得るのがために行われるのが補完と呼ばれる計算です。ですので、まあ、それこの2つの表現というのはまあ評価ととか、あと補完という計算で行ったり来たりできるということを確認しておきたいと思います。で、この多項式の補完に関しては、一時的に補完できるということが知られておりまして、これはテキストですと定理の 6.1 に書かれております。で、どのように一時的に書けるかというと、このような形で線形写像で書けるっていうんですね。で、行列はこれ、ファンデルモンデ行列で、一応x1 から xn は異なる値というふうにしておくんですけれども、まあ、この、ファンデルモンデ行列、n 次のファンデルモンデ行列に、その係数をですね、a0 から an をこうな縦に並べたベクトル、列ベクトルを右からかけると、そして出てくる列ベクトルが実は、その x0 から xn におけるその関数値の表現になっているということが成り立つというわけです。で、次にですね、まあ、ちょっと前もっていくつかこう基本的な事実を確認しておきますけれども、その今紹介した評価や補完の計算量がどのぐらいになるかというのをちょっと確認しておきます と、古典的な評価のや補完の計算量は、まあ、オーダーの n2 乗、すなわち入力多項式の次数の2乗に比例する計算量になるということに注意しておきます。で評価に関しては多項式の評価はこの授業ですね、ホーナー法という方法を使いました。で、ホーナー法で例えば fx に対して x0 から xn という n プラス1回分の評価を行うとなりますと、
放難法の計算量を思い出すと、1回の評価にかかる放難法の計算量というのは、θ の n でした。で、これを n プラス1点で繰り返せば、その全体の計算量は θ の n2 乗になるということがわかるかと思います。それからと、補完に関しては、今回はあまり詳しく行いませんけれども、その補完の例としては、ラグランジュの補完公式というのが、ありますので、興味のある人は、参考にしてみてください。もしかすると、このラグランジュの補完公式というのは、数値計算の方で取り扱われるので、秋学期の計算基礎学2ですね、及川先生が担当される、ところにもしかしたら出てくるかもしれません。ちなみに何年か前は僕も計算基礎学2も担当した年があったんですけど、そこではこのラグランジュの補完公式もやりました。ということで、このラグランジュの補完公式を使うと、やはりこの補完にかかる計算量も大体 θ の n 乗で評価されるということが知られています。で、そこでですね、ここでその、高速な評価のアルゴリズムや補完のアルゴリズムがあるとですね、それを多項式の加算や乗算に使って、多項式の加算乗算を早くできますよっていう話が、今日の話の趣旨なんですけれども、まず指摘しておきたいのは、その評価や補完がですね、今の、オーダー N2 乗よりも早いアルゴリズムが存在するっていうんですね。具体的に言うと、評価や補完とも、オーダーの N ログ N、この LG は2を定とする自然対数の意味で、N ログ N のアルゴリズムが存在するということをまず押さえておきたいと思います。で、そうすると、なぜ早く、なるかというとですね、関数値表現でその多項式の加算や乗算を行うと、なんだ、加算や乗算の計算量を早くできるっていうんですね。で、例えばその fx をですね、その関数値表現で x0 から xn を使って表す、それから gx も関数値表現で x0 から xn を使って表すというときに、この fx、 例えば fx プラス gx に対応する関数値表現として、このそれぞれの点での関数の値の和を取った形でこう計算できるわけですね。で、積に関しても、その例えば fxgx に対応する表現として、この fx と gx のそれぞれの点での値の積を計算するというふうにすることが考えられるわけです。特にこの関数値の積をこう x0 から xn まで順番に取っていくのを、畳み込み積、コンボリューションと言いますけれども、これらの計算っていうのは実はオーダー n で、の計算量で計算可能なんですね。だから言ってみれば、それぞれの関数の値をこう n 回掛け算するだけですから、この関数値表現だと多項式の加算や乗算というのはオーダー n で計算できるというわけです。で、これが何より早いかっていうと、係数表現の多項式の積の計算量というのは一般にオーダーの n2 乗ですので、それに比べればこの関数値表現でその積を取ればオーダー n 分だけ早くなるだろうっていうアイデアなわけです。で、ここではということは以上の背景を踏まえて、今日はですね、その関数値表現による多項式の加算や乗算の効率化を図りましょうという話をしたいと思います。で、目的としては、この合計ですね、オーダーの n ログ n の計算量で多項式の乗算を行うということで、従来の乗算の計算量、オーダーの n2 乗よりも早い計算、少ない計算量で計算を行うという話です。で、それは大きく分けて、ここにあります、3つのステップに分かれます。1つ目は、ここではその fx と gx は、係数表現で与えられたものと仮定しまして、その fx と gx をの、多項式表現か、多項式表現を関数値表現に変換するという計算を行います。これが、オーダーのログ n、オーダーの n ログ n でできると。で、それから、ステップ2では、この fx の値と gx の値を、かける畳み込み積をオーダーの n で計算すると。で、最後、ステップ3は、fx かける gx の関数値表現を多項式、係数表現に変換するということで、オーダーの n ログ n で計算すると。
で、トータルの計算量をオーダーのログ N、N ログ N で、多項式の乗算を行うという話ですね。で、そのうち、そのステップ1のところでは、離散フーリエ変換という道具を使い、それから、で、離散フーリエ変換で多項式表現を関数値表現に変換し、で、一方でステップ3では、その離散フーリエ逆変換というのを使って、関数値表現を多項式表現に変換するということを行います。というわけで、今日の、まあ、内容 としてしましては、その、多項式の乗算の高速化を、行うために、多項式表現を関数値表現に直すことで、直して畳み込み積を計算することで、多項式の乗算を高速化しましょうという話がまず一つですね。で、その、FX と GX の多項式表現を関数値表現に変換する、あるいは逆変換するっていうのに、この離散フーリエ変換や離散フーリエ逆変換を使うと。というのが、まあ、大きな、要点になるかと思います。あ、それで、すみません、もう一つ忘れてたのは、その離散フーリエ変換や離散フーリエ逆変換に関して、高速フーリエ変換というアイデアを使って、まあ、早く変換を行うということですね。はい、こういう形で、今日の話を進めていきたいと思います。ここまでよろしいでしょうか。